皆さんこんにちは。180日であなたの会社やお店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之です。今日もよろしくお願いします。今日の動画ブログは究極のコンサルタント養成講座というテーマでお届けいたします。先日まで6回にわたり究極のコンサルタント養成講座を受講していました。この講座の講師は福島正信さんです。福島正信さんのことを知らない方はいらっしゃらないと思いますけども、非常にですね、日本の経営者だとか、各界のリーダーだとかに信用を得ている方で、メンターとしてですね、活躍されています。そして、この福島さんのクライアントの中には、上場した会社は確か10社以上あるという話です。この究極のコンサルタント養成講座というのはですね、私、目から鱗だったんですけども、どうしてもコンサルタントという商売をやっていると、クライアントに対して解決策を教えるということを無意識のうちにやってしまいます。しかし解決策を教えたのではクライアントの足腰を弱らせる結果にもなります。一番いいのは自立できるようにしてやることだと思います。実はこの講座そのためにはどうしたらいいのか、いわゆるクライアントに解決策を教えずして自ら考えるようにするにはどうしたらいいのかというのを6回にわたって勉強する、そしてマスターするというですね、講座でした。非常にですね、私有意義な6回の講座を受講させていただきました。できればですね、もう1回受講してもいいなと真面目に思っています。なかなかセミナーとかこういった講座で受講するとですね、もう一回受講するというですね、気にはならないと思うんですけども、私は本当にもう一回受講してもいいなと。そして今回初の新潟開催だったんですけども、懇親会の席上でですね、第2回の、新潟開催も、ほぼやるというようなですね、話も出てましたのでですね、ぜひ、コンサルタントの方はもちろんなんですけども、コンサルタント以外、普通のですね、経営者の方、これもですね、ぜひですね、この講座を受講していただくと、部下とか、従業員の方をですね、自立型の人材に、育成することが可能だと思います。実際、今回のこの講座も、コンサルタントと名乗ってる人も確かにいましたけども、一般の経営者だったりとか、自営業をやられてる方の方がたくさんいたと思います。ですので、第2回の新潟開催が決まりましたら、ぜひ、参加を検討してはいかがでしょうか。詳細が決まる次第、またこちらの動画ブログで紹介させていただきます。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。180日であなたの会社やお店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之でした。